どうも、マリです。今回はですね、とっても面白いおもちゃをいただきましたので、皆さんにご紹介したいと思います。それがこちら、じゃじゃん。これね、クリアリティって書いてあるんですけども、これがね、クリアリティ CR スキャンリザードっていうね、手持ちタイプの 3D スキャナーなんですよね。3D スキャナーってのが何なのかっていうと、現実にこうある立体物をこのスキャナーでこうスキャニングすることによって 3D データがパソコンの中にこう取れるというアイテムです。ちょっと今日はね、これを使って遊んでいきたいと思います。まずこの 3D スキャナーね、こうやって USB でパソコンにつないで使うんですけども、スキャニングする方法が2通りあって、こう対象物に対してこうやってね、ハンディでスキャナーをこう動かして取る方法と、この専用のターンテーブルがあるんで、そのターンテーブルに対してスキャナーを三脚で立てて、定点で撮影する方式、こっちの方が簡単でしたね。なんかこう手動でやろうとすると、近すぎても遠すぎてもエラーが出ちゃったりして、距離感が結構難しかったんで、このターンテーブルに乗るサイズであればもう定点でやるのがおすすめです。これがあればね、現実の立体物の 3D データが取れるなというわけで、うちにいるいろんな生き物の 3D データを取れば、リアルな生き物のフィギュアが量産できちゃうじゃんって思ったんですけども、それがちょっとなんか難しくて、そもそも 3D スキャナーのデータを取るときに、こう、回転させたりね、こっち自体を回転させたりして全体の映像を取らなきゃいけないんですけども、その間に生き物が動いちゃったら、もうデータがうまく取れないんですよね。何度かね、試してみたんですけども、やっぱり生き物が動いちゃって、なんか変なデータになっちゃってました。それとプラスして、こう、スキャンしようとするときに、こんな感じでね、光が出るんですよね。これね、あんまり生き物に良くないでしょうし、生き物もね、眩しくてそれでさらに動いちゃったりするんで、生き物をスキャンするのはちょっと現実的じゃなさそうですね。なんで今回俺は生き物の死体をスキャンしようかなと思います。こちらはね、我が家で飼育していた鎧もぐらゴキブリで、飼育している中で死んでしまった子ですね。標本にしようかなと思って冷凍してずっと保存してたんですけども、今回こちらを 3D スキャンしてみたいと思います。パソコンからね、専用のソフトをインストールして、そのソフトと連携させてスキャンを行います。それでは、スキャン開始。おお、ちゃんと撮れてますね。なかなかなんか黒いものがね、3D スキャンしづらいらしいんですけども、どうでしょう、ちゃんとスキャンできるでしょうか。それでこれがね、一周したら一回スキャンが終わるみたいです。よし、できた。でこんな感じでね、台座の部分は赤く、これはもう台座データとして扱わないっていう風な認識を自動でしてくれてます。はい、こんな感じで撮れました。めちゃめちゃリアルってわけにはいかないですけども、鎧もぐらゴキブリだなって感じにはできましたね。で、生き物だけじゃなくて、こういうのをスキャンするのもありですよね。これはね、以前俺がアマゾンで購入した、多分これも亀の本物の甲羅の骨を 3D スキャンかなんかして、作られた、亀の甲羅の置物ですね。これをこう撮影して、おー、いいですね、うまいこと撮影できてますね。お、すごいな。で、今度これ表面しか撮影できてないんで、これ追加でやって、反対側にしてスキャンをすると、この反対側もね、撮影できるわけです。これで360度綺麗に 3D データを撮れるってわけですね。で、今撮影したデータが、これが上から撮ったデータなんで、裏面がちゃんとこう映されてないんですよね。で、さっき撮った裏面は逆にこれ裏面しか映ってないので、この2つを合体させるといい塩梅になります。2つのデータを合体させたのがこんな感じ。表も裏もしっかりスキャンできてますね。で、生き物だけじゃなくて、例えばほら、こういう流木とかもね、この 3D スキャナーでスキャンしちゃえば、本来自然界に、世界に1つしかないはずの自然物が、これでね、スキャンして印刷しちゃえば、もう1個全く同じ形のものが作れちゃうというわけですね。だからこの流木ね、めちゃめちゃ形が良くて、もう一個欲しいなと思っても、普通は手に入らないんですけども、この 3D スキャナーを使って、3D プリンターで印刷すれば、もう一個同じ形の自然物が手に入るというわけですね。ほら、これもすごくないですか？めっちゃ緻密に流木を再現してくれてますね。はい、というわけでね、今回はクリアリティ CR スキャンリザードというおもちゃをね、
いただきまして、いろんなものをちょっとスキャンしてみました。まあ、すごい小型で操作も簡単でね、結構安価な 3D スキャンなんですけども、思ったよりもね、自然物とかもリアルにスキャンできましたね。やっぱりなんか黒いところとか細かいところは苦手なのかな。ゴキブリの裏面撮ってみたんですけど、裏面はなんかうまいこと撮ることができませんでしたね。とはいえまあね、これを今後いろいろ使って、まあ、流木とか石とかレイアウトに使えるものをね、複製できるっていうのも面白いと思いますし、まあ、生きた生き物をスキャンするのはなかなか難しそうなんですけども、死んじゃった生き物をスキャンしてそれを使って、まあ、フィギュアとかアクセサリーを作ったりするのも使えるんじゃないかなと思いますんで、今後ね、まあ、3D プリンターも使っていろいろと作って遊んでいきたいなと思います。で、今こちらがね、すみません、ちょうど明日も終わっちゃうんですけども、クラウドファンディング実施中で、通常よりねだいぶお安く入手することができるらしいんで、これを使ってみたいなっていう人はね、クラウドファンディングで支援して、まあ、お得に手に入れてみてもいいんじゃないかなと思います。という感じで今回の動画はこれで終わりです。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。